超速報キリアン・エムバペさんついにマドリー移籍が決定した模様。去就が注目されていた PSG 所属のキリアン・エムバペだが、ついに決着がついた模様。フランスメディアフットメルカトが PSG キリアン・エムバペがレアル・マドリーに加入と見出しを打ち次のように報じた。レアル・マドリードは決して諦めなかった。キリアン・エムバペが状況をコントロールしたいと考えていることは確かだが、事実は存在しており、進歩は見られる。私たちの情報によると、キリアン・エムバペは数日前にレアル・マドリーと合意に達したという。フランス代表は、スペインのマスコミさえも困らせることになった何年もの愚かな試合の後、今回はメレンゲのクラブにイエスということに同意した。後者は、選手の発言とポジションの分析の間で、ここ数時間再び非常に興奮していました。と報じている。まだ信じるのは早い、ドナーの方派よ。あとはパリがエムバペを出してくれるかどうか去年のことがあったから。こればっかりはロマーノさんしか信用できない。セレクト写真撮るまで信じない。エムバペの移籍関連はユニフォーム着て入団発表しないと信じられない。喜んでるそこの君まだ信じるなよ。ベルナベウに立つまで信じません。別にもういらないっす。どうせ加入しないし、来ないでくれ。我が乱れる。もう憧れのロナウドいなくなっちゃったぞ。お前よりエンドリックの方期待してるから。コンクテーゼ、もうコンクテーやろ。左ウィングにはビニシウスおるし、ベリンガムとかいう新しい王様おるし、まあどうせこんやろうけど。てかエンバペならハーランドの方が欲しいわ。ホセルで来シーズンも戦えへんやろ。もしも本当に来たら彼をどう受け入れたら良いのだろうか。チームをぶっ壊す可能性高いし、遺跡に関してもいろいろあったから来て欲しくないと言い続けてました。自分はいらないと今でも思ってます。背番号7も10も彼には付けて欲しくない。能力は確かだし、彼にスピードで勝てる選手なんていない。だからユナイテッド来い。